A と B の薬と、あとこちらをお水に入れる方、はい、こちらからね、これは直接飲ませてほしいんだけど、はい、なかなか大変だと思うんだけど、はい、一滴を1日2回、はい、飲めるんだったら4回まで飲む、はい、で、入っている中身はですね、エンロフロヒサシ、まあ、これ鳥さんによく使う、ね、抗生剤です。それからピモベンタン、ピモベンタンというのは心臓 の、 あの機能を高める薬、要は心臓の収縮する力を高める、それから全身の血管をちょっと広げる、血管拡張ですね、要は血管を広げて心臓の収縮をギュッとすると全身の血の巡りが、ね、良くなってくれる。それからあとウルソ、デオ、キシコール酸、ウルソとキシコール酸というのは肝臓元気という機能を高める、それからあと肝臓の中に胆のうってあるんだけど、そこから胆汁って出てるんですけどね、胆汁の流れを良くするお薬です。それからあとはモザプリド、これはですね、胃腸の動きを良くする、かなり腸を圧迫されていると思うんで、胃腸の動きを良くする。それからメトクロプラミド、作用基準は違うけど、これもちょっと胃腸の機能を高める薬です。プラスメトクロプラミドには吐き気を抑える働き、総合ビタミン、タウリン、タウリンはまあ、これも肝臓をちょっと元気にする。それからあとブドウ糖、いっぱい入ってますよね。そうですね、ブドウ糖、ブドウ糖はね、ちょっと甘みをつけて飲みやすくする薬ですね。それからあとはちょっと免疫力を高めるためにプロバイオティクス、プロバイオティクスってあの汚れとかはよく書いてあるんだけど、腸の善玉菌、腸の善玉菌を補ってあげるとですね、腸の環境が良くなってくれて、そうすると免疫力、自分で治す力、戦う力を増えてくる、免疫力が。最後アガリクス、キノコなんですけど、キノコ類にはベータグルカンというたあの成分が入ってますね。僕らが食べる椎茸とかにも。でアガリクスはこれはたくさん入っています。でこのベータグルカンがやっぱり免疫力を高める、だから今のコロナ禍でね、キノコ食べるとなりにくいとかとも言いますね。次 B の薬、これは一滴で2日に1回で、これはプレドニゾロというお薬です。でこれは消炎鎮痛剤、鎮痛剤なんですけど、消炎鎮痛剤にはステロイドと、ステロイドじゃないのってありますけど、これはステロイドの方です。で、まあ、ステロイドには抗腫瘍効果、腫瘍をちょっと成長を抑える働きがあります。で、このステロイドでさ、あの副作用があるってよく言うじゃないですか。で、出てほしい副作用としては多食多飲、よく食べてよく飲む、この辺は出ても問題ない副作用ですね。出たら困る副作用は感染に対して弱い、だからまあ抗生物質が入れてるわけなんですけど、それからあとはまあ2日に1回で飲んでいくと出にくいんですけど、まあ皮膚が薄くなるとか、それからあと神経症状が出るとか、ほこりっぽくなるとか、過呼吸になるとか、ただまあ2日に1回でやっていく分にはそういうのが 出ないって言われてますね。で実際私も使うんだけど出ない。一般状態が良くない子は一般状態が良くなるまで毎日やるんだけど、一応幸いに元気でしょ、そこそこ食べて、だからまあ2日に1回にしてます。だこれ忘れやすいから2日に1回、はい、今日飲ませますから、はい、奇数日ですね今月は、はい、ね、今私が飲ませますんでね、13、15、17、そうやって飲ませてください。から、はい、あとこの薬の
申し訳ないけど有効期限が1週間だよ。1週間、はい、はい。だから今日から1週間ね。1週間、はい。だから必ずですね、冷蔵庫に入れておいてください。冷蔵庫、はい、はい。で、要冷蔵で、ちょっと落ち着くまで時間かかるでしょ。じゃあ保冷剤に入れて渡しますんで、はい、はい、すいません、ありがとうございます。で、これを今飲ませますね。それからともう一個ね、はい、もう一個、もう一個。こちらはですね、なくなるまで使っていただいていいんですけど、はい、水に入れる、はい、各1滴ね、はい、水に1滴で、赤い方、こちら赤い方ね、赤い方が脂溶性のビタミン、脂溶性ビタミンっていうのはビタミンの A とか D とか E とか入ってます。それにほんの少しのヨードが入ってます。で、このヨードが素濃塩一番、素濃塩一番目の胃袋のことを素濃って言うんですけど、素濃塩になってを予防してくれます。これになると結構死んじゃいますんで、そうです、はい、それからあとは甲状腺の病気の予防にもなります。ここに黄色い方ね、黄色い方には水溶性のビタミンということで、ビタミンの C とか B が入ってます。で、これはお水に各一滴ね、で、よく混ぜて、で、1日2回交換、1日2回、はい。でもしね、飲みが悪かったら倍に希釈してください。水の量を2倍にして増やしてで、まあ、うん、半分捨てて、それでも飲みが悪かったら4倍に希釈する、はい、はい、で、だんだんに、まあ、慣れてくれると思うんですけどね。最初慣れないと飲みが悪かったらただ多分飲むと思いますけどね。さあ、じゃあ一回止めて。